梅野への死球でヤクルトの吉球数48に、SNS で炎上。試合後のインタビューで岡田彰布監督は、怒りをこらえてこう語った。あそこで死球を投げる、そういう場面でもないし、厳しいとこ行くねー。カウントとか考えるとね、非常に困りますね。骨折まで行くとねー、近本もそうだったけど、怪我人って、自分で走ったりそんなんでの怪我はしょうがないとこもあるけどなー。デッドボールだけはなー。ヤクルトのチーム吉球数は48でセリーグ1位。他球団と比較して多い吉球数に、SNS では怒りの声が巻き起こった。ついにヤフーニュースでも取り上げられたヤクルトの吉球数。阪神からの被害は中日が一番被ってる。二軍も同じだし、死球数とかかすっただけとかもカウントされるし意味ないだろ。主力をぶっ壊したかどうかが全て。ヤクルトの悪用がどんどん知られていってどんどん嫌われていく。藤浪を放出してでかい声で批判できるようになったな。死球なんて真剣勝負をしてたら避けようがないことなのに、外野がガチャガチャ言うたり誹謗中傷するなよ。大手メディアはヤクルト批判できないからな。維新みたいな存在。ヤクの死球の多さは今年に限った話しちゃうやろ。お前ら去年は高津絶賛してたやん。どうしたんや。またブーイングするの。これで阪神が悪いことにされるのがいつもの流れ。ナイスピッチングはただのイチャモンやわ。だからといってこんのに誹謗中傷して言い訳ちゃうけどな。またブーイングするんかな。多いのはわかるけどわざとではないんやろうし、高梨は煽ったからやられてもしゃあないとは思うけど、こんなんでいちいちブーイングし出すのも嫌やわ。でも阪神ファンは至急は怒らずに SNS の態度にだけ切れるから。ご視聴、ありがとうございました。チャンネル登録、高評価も、よろしくお願いします。他の動画もぜひ、ご覧いただけると嬉しいです。